いや、この曲ですね、僕がちょうど違う場所で今日何しようかなって、今日オープニングナンバー何かけようかなっていろいろ聞いてた時に、たまたまこの打ち合わせの部屋に入ってきたらディレクターさんですが、たまたまこの曲が流れて、え、俺さっきこれ聞いてましたとか言って、じゃあちょっと流しましょうかっていうことで、久しぶりに僕は高校時代ですかね、中学高校の時によく聞いてたシーモンのルパンザファイヤー流させていただきました。まあこんな感じでテンション打ち上げて今日も、朝まで続けてやっていきたいと思います。それでは参りましょう、伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロスタートです。まして、こんばんは、俳優の伊藤健太郎です。毎週月曜日のオールナイトニッポンゼロは僕伊藤健太郎が東京千代田区有楽町日本放送第3スタジオから全国ネットで生放送でお届けしています。さらに、ミックスチャンネルでも、動画配信しております。皆さんどうもこんにちは、やってますよ今日も生放送で、こんばんはか、こんにちはじゃないですね、もう僕は今日舞台2公演やって今ここに来ておりますので、生放送やってますので、ちょっと今この僕のここら辺だけ、今ここら辺っていうかミクチャで見ている方は分かると思いますけど、僕の空間だけで時空が歪んでおります。ね、いつまでこのテンションでいけるか分かりませんけれども、高めのテンションでやっていきたいと思いますけれども、そんな今夜の放送なんですけれども、今3回目ですよね、4回目生放送オールナイト4回目なのでね、ちょっとね、いつもいじられることばかりなので、今日なるべくこのいじられることを少なくできたらいいなと、まあ何やってもいじられるんだろうなと思いますけれども振りじゃないから普段はね、やっぱ先輩とかだといじられることが多いのかもしれないです。同級生とか後輩とかだと、まあいじられたりもしますけど、まあいじったりいじられたり、オールラウンダーってやつですね、はいそしてですね、今夜も生放送ということでメールも大募集していきたいなと思います。テーマはこちら、15の夜。そうなんですよ、尾崎豊のね、15の夜という曲がありますけれども、今こう僕ちょうど思春期を描いた舞台春の目覚めをやってるんですけれども、その僕主人公メルヒオールという役なんですけれども、彼も14歳15歳ぐらいの年齢なので、まあ皆さんの14歳15歳、まあその年齢に厳密に15歳とかじゃなくてもいいんですけれども、中学生高校生かな、その学生時代の思い出のお話を聞きたいなと思って、例えばこう学校の帰り道コンビニ行ってこれ食べてた、部活帰りこれ絶対やってたなとか、本当もう些細なことでもいいんですけど、なんなら些細なことの方がいいなと思うんですけど、友達と一緒にあの店行ってあれ食べてたの、絶対これだけは頼んでたなとか、なんかそういうお話が聞きたいなと思ってちょうどその話をしてたっていうのもあって、で僕は例えばじゃあ僕の話になりますけど、まあ、ママチャリとかに乗ってママチャリでずっと友達とで、なんていうんですか、一緒にこう2台3台ぐらいで一緒にこうチャリで一緒に、なんだろう、コンビニの方まで行って、でコンビニに止めてチャリに座りながらカップラーメンを食べるっていうのをやってる、別に降りればいいのにわざわざチャリの上に乗って不安定な状況でカップラーメンすすってたりとか、意外とそういうのって覚えてるもんなんですよね。その時話した会話とか別に大したね、会話じゃないと思うんですけど、なんかあの子可愛かったねとか、あれ良かったねとか、そういうくだらない話をしてたなみたいな話も聞きたいなと思うし、特に夜の公園とかで菓子パン食べてたりとかカップラーメン食べてたりとか、何でもいいです。そんな皆さんの14、15くらいの頃のお話をこういい感じにしてメールで送ってもらえたらなと思いますので、お待ちしております。メールアドレスはケンタロウアットマークオールナイトニッポンドットコムです。ケンタロウのスペルはすべて小文字で KENTARO です。また放送中の感想などはハッシュタグ伊藤ケンタロウ ANN0 をつけてつぶやいてください。ラジコで聞いている方はぜひシェア機能を使って伊藤ケンタロウのオールナイトニッポンゼロを拡散してみてください。そんなこんなで伊藤ケンタロウのオールナイトニッポンゼロ、今夜も朝4時半までよろしくお願いします。日本放送をキーステーションに全国ネット、伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロ。メールアドレスは健太郎@オールナイトニッポン.com。
改めまして、こんばんは。毎週月曜日のオールナイトニッポンゼロは俳優の伊藤健太郎がお届けしていますが、最近はですね、僕、そうだ、ちょうど春の目覚めの舞台が2週目に入ったということで、ちょうどもう折り返し地点ですかね。早かったようで、長かったようで、早いような、2週間だったのかな。まあ、稽古含めると1ヶ月と2週間なんですけど、ね、ほんとたくさんの方に見に来ていただいてて、ほんといろんな反応もあり、すごく、嬉しいなと思っております。ほんとね、年齢層もいろんな方がいらっしゃって、僕らキャスト側からも、やっぱもう、どんな方が来てくれてるのかとかって、すごくよく見えるし、すごくよくわかるんですよ。距離感も近いので。そう、だから、ああ、こんなところで笑ってくれるんだとか、こんなところ、こういうところで泣くんだとか、そういう反応もすごくこう、直で伝わってきますし、なんかまあ、結構狭い空間でやってるんですけど、本当に面白いですね。まだ見れてない方とかいたら、もしこうチケットが取れたら見に来てほしいなとは思うんですけれども、まだ、東京で29日までやっておりますので、多分、いろいろな思いを抱くのではないのかなと、見に来てくださった方々といろんなこうお話をして聞くと、本当いろんなこと考えさせられたとか、本当ね、50歳ぐらいの方の大人の、方が見に来てくれても、なんか当時のことを、結構思い出したとか、ちょっとまた俺の春が目覚めそうだったよとか、なんかね、言ってくれることもあったりして、まあ、いろんな意味あると思うんですけど、そうだからすごくなんか嬉しいなと思って、そういうね、男性の方が見て、ね、結構な内容なんですけど、本当にたくさんの人に見てもらいたいので、ぜひ見に来てもらいたいなと思うんですけれども、さ、ちょっと、春の目覚めの感想の、お便りをいただいておりますので、は来てますが後で読みます。そうですね。まあ15の夜ね、先ほどメールテーマで募集しましたけれども、僕15の夜何してたかなと思って、中3高1の頃何してたかなと思うんですけど、もう本当に尾崎豊か。めちゃくちゃ聞いてましたね、僕。だから、学校のね、行きとか帰りとかにもよく聞いてましたし、僕の周りでも聞いてる子いっぱいいたし、あと、やっぱバンドが流行ってて、15歳ぐらいの時かな、僕が。で、なんか、みんなバンド始めて、で、僕はバンドとかやんなかったんで、みんなこう、バンドの曲とか聞いてたんですけど、僕はなんかずっと尾崎、憧れてて、なんか最近ちょっと、なんかケンタロウ、まあ、自分で言うのもあれなんですけど、ケンタロウちょっと、尾崎に似てるよねって言われて、似てるかなと思ったんですけど、どうなんですかね。もう僕も尾崎豊さんみたいになりたいなとは思ってるんですけど、まあ、ちょっとね、あんなにかっこいい歌歌えないですけど、なんかカラオケでちょっと寄せに行ったりするんですけど、全然似てないよみたいな感じでね、いつもやってるんですけど、なんだろうな、15歳の時何してたっけな、あんまり、だからそれこそね、15の夜とか曲聴くと思い出すんですけど、何してたんだろうな、ちょっとまあいろいろ思い出したいなというのもありますので、ちょっと、あ、そう、皆さんからいろんな、うわ、すごい !15 の夜メールが、たくさん来てるみたいで、ちょっと読みたいと思います。ラジオネーム味噌クリームコロッケ、僕は野球部だったのですが、試合の前日は野球部友人とコンビニに寄って験担ぎのようにシュークリームとチキンを買い、チャリに乗りながら食べてました。わかる、チキンね、チキン超食べてた。あのね、コンビニのチキン美味しいんだ。あれをね、僕らよくやってたのは、他でパンを買ってパンで挟んでチキンを食べるんですよ。ハンバーガーみたいにして、そう、チキンを挟んでよく食べてたり、シュークリームとかね、そう、食べますよね、コンビニって。だいたい毎回決まってくるんですよ。まあ、行くコンビニがいつも一緒で、買うメニューも毎回一緒で、何なんですかね、あれ。他のもん食べりゃいいのに、絶対同じもんばっか食べて、そうで、ね、15の時なんて、コンビニで1000円使うとか、うわ、結構使っちゃったなって思うじゃないですか。でも1000円、2000円使っていっぱい食べて、家帰って、で、また夜ご飯食べて、寝て、みたいな。で、僕らあとね、学校の食堂ですごいこう、唐揚げの争奪戦がいつもあって、数が決まってるんですよ。
で、みんな休み時間になる、昼休みとかになると、ブワーってみんなダッシュして、先輩から後輩から、食堂に集まってめっちゃ並んで買うんですけど、唐揚げ一つを。で、僕らとかも、食堂のおばちゃんとかと仲良くなっといて、ちょっと、ずるいんですけど、取っといてもらって、こう、横っちょからこう入ってって、あ、じゃあこれで、とか言って、もらったりして、そしたら怖いとこが、何やってんすかとか言って、いいんだよとか言って、っていうのはね、よくやってましたけど。焼きそばパンとかね、ありましたね、食堂。皆さんの食堂での定番メニューとかも聞きたいな。なんか、それもちょっと募集しようから。食堂での定番メニュー、学食。学食での定番。僕は、だからそのさっきの唐揚げを100円ぐらいでも売ってるというか、食券で買える。ライスを買って、ライスに唐揚げ3つ乗っけて、で、醤油をぶわってかけて食べるっていう、それをね、各休み時間に食べてたんですよ。めちゃめちゃ食ってたんで、高校時代とか。特に。だからもう1限と2限が終わった間に行って食べて、2限3限の間で食べてみたいな。めっちゃ、10分間ぐらいのね、10分15分の休み時間で食べて、なんか、当時普通だったんですけど、今考えると頭おかしいですね。部活前にあれ食べて部活やっても吐くぞと。普通に考えたら。一日だからもう5、6食は当たり前じゃないですか ?5、6食食べて、で学校にもね、いろいろ持ってったりとかして。で、あとそうだ、空いてるロッカーに毎回、電気ケトルが入ってて、で、その電気ケトルでお湯を沸かしてカップラーメンを食べたりとか。唐揚げとは別。唐揚げとは別で。あれシーフード味かな僕シーフードが大好き。シーフードとカレーか。で、カレー食べるとね、教室が臭くなって放課後ね、他の子たちみんな怒ってくるんですよ。カレー臭えんなよとか言っちゃって。あ、悪い悪いとか言って。食べたくなっちゃうからね。そう、なんか みんなさ、残って勉強してる子たちもいるじゃないですか。ほんと申し訳ないなと思いながら。いや、まあ当時は思ってなかったかな。今考えれば思いますけど。ほんとその説はすいませんでした。さあ、続きまして、ラジオネーム、ミスターいい人止まりさん。中学生の時、好きだった女の子がバスケをやっていたからという理由で、バスケ部に入りました。中学入学当初は149センチだった身長が180センチまで伸びました。やったぜ。すげえ伸びたじゃん。めっちゃ伸びましたね。すごい。30センチ、約30センチ伸びてます。あるよね、でもね、ジョバスいいですよね。ジョバスってすごく良くて、まあ、僕、バスケ部だったんですけど、体育館1個しかないじゃないですか。で、ジョバスとダンバスって大体一緒なんですよ。で、ハーフコート、ハーフコートで分けて使ってて。で、部活が大体2時間ぐらいですかね、練習が。で、最後の1時間とか30分とかゲームをするんですよ。試合形式で、練習をするんですけど、向こう側のコートではジョバスが使ってて、こっち側がダンバスが使ってるんで、交代交代でやるんですけど、僕らが試合してる時はジョバスが見てるんですよ。だからもう僕らいかにカッコつけて、ジョバスの目を引くかっていう、プレイをしてて、で、変にカッコつけて、やったことない技とかやって、すげえ、なんかダサい感じになっちゃったりとか、そう、なんかそういうのすげえやってたな、やっぱ思い出しますね、こういうお話を聞いてると。バスケ部ね、でもすごい身長伸びて、いいですね。いいな。俺そんなガツンって伸びることなかったんだよな。さあ、続きまして、ラジオネーム、みゆみゆ、女の子。ですね。中学生の頃好きな人と交換日記をしたり放課後毎日のように残って話をしてました。だよこのメール。ざけんだよ。楽しいこのメール。なんだよ。中学生の頃好きな人と交換日記をしたり放課後毎日のように残って話してました。だよこれ。いいな、交換、やったことないな、交換日記って。何書くの？今日、あれがありました、これがありました、何食べましたとかでしょ？まあ、それが楽しいんだよな。文通もないですね、僕は。そういうのやってこなかったな。なんかその、放課後残って喋ってる、奴らとかいたな。いいな、とか言ってなんか、それこそリクトと一緒にこうね、帰る時とかね、みんな一緒に帰ったりしてるわけですよ。なんだよ、とか言って。俺ら二人で一緒に満員電車乗って帰って。で、ね、結局、リクトうち来るんで、うち来てね、一緒に二人で何をするわけでもなく、
あの、まっすぐ帰ったら負けだと思ってたんで、僕ら当時。二人でまっすぐ帰ったら負けなんで、まあ、ラーメン屋行ったりとか、あの、行くあてもなくブラブラ歩いてたりとか、意味もなく電車ずっと乗ってたりとか。あの時、家系ラーメンかな？ほうれん草とかが入ってて、で、でかいこう炊飯ジャーに、自分でよそえるご飯が入ってて、それが、食べ放題の、ライスか、があって、それを食べて、それと、サイドに置いてある、お漬物みたいなのあるじゃないですか。あれともうそのご飯だけでずっと食べてたりとか、帰れって言われてんのに、なんか、ずっと食べてたり、やってたな、高校、中学はまた違ったですけど、高校の時とかやってた、なんか戻りたくはないけど戻りたいな。違うんですよ。なんか、高校の時すげえ早く卒業したいと思ってたんですよ、僕。もうさっさと卒業して、もう、やだと思ってたんですけど、いざ卒業式迎えたり、卒業してみたりすると、なんか意外とやっぱ楽しかったなっていうか、なんかこの前もちょうどリクトと一緒に、歩いてて思ったんですけど、男子高校生となんか女子高生がこう一緒にこう帰ってたのかな？それとすれ違った時に、なんか高校生っていいよなとか言って、なんか楽しそうだよなみたいな。まあ僕らも楽しいんですけど、またちょっと違ったなんか制服で歩いてる感じとか、なんか楽しそうだなと思って、いいな、あ、そうだって、ちょっと待って、全然話違うんですけど、ちょっとこれ聞きたいんですけど、最近の女子高生の方のファッションというか、靴下短くないですか？なんか、絶対今度長いやつの方がいいですよね。っていう話をリクトとずっと喋ってて、いや、なんでみんな何？スニーカー用のソックスあるじゃないですか。あれを履いて、くるぶしぐらいのソックスをみんな履いてるんですよ。最近よく見るんですけど。絶対、膝下ぐらいまである紺のやつの方がいいよなっていう話を、ハイソックスか。なんでみんなあっちにしないの？と思って。おかしいんじゃないの？っていう話でした。はい。絶対そっちの方がいいと思って。そう。女子でね、ちょっとね、くるぶしは、あれどうなんだろう。女子高生の良さが、ね、減ってしまっているのではないのかなというのをね、最近すごく、思っていた健太郎でございました。さあ、ね、中学生時代、高校生時代のお話たくさんさせていただきましたけど、まあメールテーマにもなっておりますけれども、まあ僕が当時よく聴いていたこちらの曲を皆さんと一緒に聴きたいなと思います。それでは聴いてください。尾崎豊で15の夜。さあ、聴いていただきました。尾崎豊で15の夜。いやね、もう僕にとってみればもうこれが青春と言っても過言ではないのじゃないかなと。ね。すごいもう皆さんに昭和か昭和かってすごい突っ込まれますけど、まあもう音楽はね、時代を超えて、ね、好きなものは好きと言っていいジャンルなのではないのかなとも思いますけど、まあ、尾崎、豊か、この後もレコードでたくさん流したいと思いますけれども、そんなちょっと、先ほどのソックスの話についてちょっと、リアクションいただいておりますので、呼びたいと思います。ラジオネーム、もろもろこしこし。男子ですね。ケンタラは分かってんじゃねえか。絶対今度ハイソックスが最高。至高神、食べたい。食べたい。なあ。何言ってんだ。食べ物じゃないから。ねえ、ちょっと、まあね、いい時間だから、まあ、よしとしようか。あ、そして女性からも来ておりますね。ラジオネーム、雨を呼ぶ女。靴下の丈の話非常によくわかります。ルーズソックスでもなく、ニーハイでもなく、最近の短めの丈でもなく、膝下あたりの紺のハイソックスが最高です。冬の黒タイツは認めます。初メールは以上です。ね。そうなんですよ。はじめましてで、この内容。ごめんなさいね、ほんと。いや、そうなんですよ。僕ね、でもニーハイもね、あんまり好きじゃないですよ、僕は。まあ、好きな人多いじゃないですか。僕はね、もうあんまりこう、あんまそんな好きじゃなくて、紺のハイソックスが女子高生はいいと思う。だって女子高生しかできないじゃないですか、あれ。ぜひ全国の女子高生の諸君、お願いします。そして、ラジオネーム、タンポポさん。ケンタロウ君、靴下のは見えないのがいいらしいよ。
うちの子は私立で紺のハイソックスだけど、スカート丈も57センチと長く古いタイプの学校です。ほう、なるほど。見えないのがいいですか？靴に隠れてんすもんね、だってあれ。いや、なんか、なんだろう。ちょっと変な話になりますけど、靴下、プールとか体育とかあるじゃないですか。で、あの時に一瞬だけ、女子が、上履きとか、革靴とかを、一瞬その、履いてない瞬間あるじゃないですか。その瞬間が多分色っぽいと思うんですよ。わかんないですけど。ずっとあれやられると、ちょっとなんか、お腹いっぱいになっちゃうんじゃないかなって、すごい、思うんですよね。どうなんだろう？違うか？違いますね。違いました。一瞬でいいのかな？どうなんだろう？でも僕がね、まあ、ずっと紺の配属性いいんじゃないかなと思うんですけど、そう、なんか最近すごい。あとあれなんですよね。なんか足が長く見えるっていうのは聞いたことがあって、一回聞いたことあるんですよ。学園ものかなんかやってた時に、すごい短いの流行ってるのはどうしてなのみたいな、その共演者の方々にちょっと聞いたことがあった時に、確か、なんか足が長く見えるからとかっていうのは、なんか言ってたなと思って、まあでも別に、いいじゃん。大体長いじゃん、みんなも。そんなことしなくたって大丈夫だよ。絶対、もうハイソックスがいいと思います僕は。そんなちょっと学生時代のお話をしてたらですね、ほんと超くだらないんですけど、まあ、目の前にはボールペンがあって、僕ボールペン分解する癖があるんですよ。で、まあ、ちょっとねこれ言葉で説明するのすごい難しいんですけど、まあ、ちょっとこのミクチャを見てる皆さんにはちょっとこう見てもらいたいんですけど、昔僕がよくやってた遊びで、このタイプのボールペンあるじゃないですか。これをまず全部分解するんですよ。そしたら、この、なんですか、カチャカチャこう、ノックするところに、この白いのがあるんで、その間にこの、バネを入れるんですよ。で、バネを入れて、で、この白いのをまた入れるわけですよ。こうやって。で、こう、何、浮かんでるんで、このボールペンのこの芯の部分を押すわけですよ。そしたら、カチャって言うんですね。で、それを、このまま誰かの人の手にの上にこうやってやって、ここ、押すことによって、ちょっとダビさん手いいですか、はい、こうあるじゃないですか。手こうして、ここ押すことによって、この。痛い。はい。日本放送をキーステーションに全国ネット。この後レコードをかける健太郎と音楽です。オールナイト日本ゼロ。をキーステーションに全国ネット。伊藤健太郎のオールナイト日本ゼロ。お送りしています。伊藤健太郎のオールナイト日本ゼロ。そうなんですよ。この、まあ、先ほどもちょっと話してましたけど、このボールペンの、ちょっとだけ痛いやつっていうのをね、誰に教わったんですかね？これ誰が考えたんだろう？僕もちょっとやってみたいと思いますけど。痛い。これね、そう、地味に痛いですよね。だってさ、ね、ちょっとね、赤くなるんですよ。一瞬。これ誰が考えたんだろう？バカなこと考える人いますよね。まあ、僕それをね、まんまとずっとやってるんですけど、そうそう、これがね、流行ってたんですよ、当時。そう、そういう、なんか、ありますよね。どこの地域も、どこの学校も。そういうなんか、しょうもない、なんか、わけのわからんものが流行ってたりとか。僕、あとね、練り消しとか流行ってたな、よく。練り消し、何かと何かを混ぜたら、この消しゴムとこの消しゴム混ぜたら、すげえ、最強の練り消しができるとか。それ、多分、小学校の時かな。流行ってたりとか。まあ、なんか、そんなメールもいただけたらなと思いますけれども。さあ、続いては、皆さんお待ちかねの、こちらでございます。ケンタロウと音楽。ねえ、今日もやっていきますよ。ケンタロウと音楽レコード。まあ、知らない、初めて今日聞いてくださってる方々も、まあ、先ほどね、いらっしゃるということで、ちょっとこのコーナーの紹介をしたいなと思うんですけど、僕が、好きなレコード、まあ、家から持ってきたレコードだったりとか、この日本放送の地下にレコード室があるんですけど、そこから取ってきた、レコードとかを、自分で僕自身が、ケンタロウが針を落として、皆さんと一緒に聴こうではないかというコーナーなんですけれども、今日はですね、尾崎豊さんですね。もうさっき急遽決まったんですけども、今日はもう尾崎豊特集でいいんじゃないかと。そう、本当はね、僕家から持ってきたレコードがあったんですけど、それはちょっと次回流させていただきます。それはちょっと何かはお楽しみにしてもらいたいなと思うんですけども、今日はちょっとこの尾崎豊スペシャルということで、ね、メールテーマも15の夜ですから、早速
ね、流したいなと思うんですけれども、何行きましょうかね。まあ、僕、好きな曲、たくさんあるんですけども、いっぱいあるんですよ、今、尾崎豊さんのレコードが。だから、ちょっと、いや、まあでも、これ、かな。いっぱいあるけど、ちょっとまあ、とりあえず僕がまた好きなうちの一つを聴いてもらいたいなと思うんですけれども、1、2、3曲目ですね。まあ、じゃあ早速ちょっと、レコードで僕、レコードの、あの、尾崎豊さんのは持ってないんで僕自身も。あの、嬉しいですね、こうやって泣かせるのは。さっきいろいろね、レコード3枚くらいだったんですけど、やっぱ古いんで傷ついちゃってたりとか、たまにちょっとガサガサってもしかしたら音入っちゃうかもしれないですけど、まあそれもレコードの良さなので、皆さんそんなところも含めて楽しんでもらえたらなと思います。それでは聴いてください。尾崎豊で Forget Me Not。さあお届けしています。尾崎豊で Forget Me Not。ね、僕はだからそれこそね、高校時代、中学時代よく聴いていたので、まあリアルタイムではないですけど、なんかちょっと懐かしいなって思う部分も僕自身あったりして、でも多分同世代の方とかだと、ね、聞いてない方が多いんですかね。多分昭和の方が聞いてる曲でもあるとは思うので、リアルタイムだとだから意外と新鮮に聞こえたりもするのかなと思うんですけどね、僕大好きで、ちょっとしゃがれた感じとか、なんか、まあもちろん歌すげえ上手いですけど、それだけじゃないというか、なんか魂こもってる感じがすごく僕好きで、当時のね、中学時代のケンタロウで高校時代のケンタロウはこの声で、だいぶこう影響を受けてたんだなっていうのは、すごい思いますね。やっぱこういう当時聴いてた曲を思い出すと、景色とか色々頭の中で思い出しますね。あの学校の登下校の道とか、まあ、いいでしょう、忘れなぐさ、かっこいいな、尾崎豊、いいな、これをずっと聴いてたんですよ僕は。だから聴いてほしい、今のあの僕と同い年とかね、下の方でもいいですし、尾崎聴いて育ってほしいな、超かっこいいですよ。もっといろいろ、まあ、今日たくさん流しますので、その中から、あ、かっこいい。まあ、でもやっぱり聞いたことある曲たくさんあると思うんですよ。有名だし。絶対知ってる曲あると思うから、ぜひ、皆さん、聞いてほしいなと思う。ちょっと熱くなっちゃいますね、なんか。やっぱ、熱い曲聴くと熱くなりますよね。なんか、なんだろう、曲のパワーってやっぱすごいなって思いますよね。すごい。まあじゃあちょっと次の曲流したいな。もうじゃんじゃん今日は尾崎豊いっぱい流したいなと思うんですけど、何流そっかな。僕ね、まあカラオケでよく歌う曲もあるんですけど、何がいいかな。ちょっと待ってくださいね。いやー、あーあーこれだ、見つけた。あれで、あれ前回流したっけな俺。あはぁ、かっけぇ、もう、聞きたい。あいや、もう、知りたいでしょ、何やってんのか、今。これ、あのね、すごい今、家のテンションと一緒。家で、上柳、あ、そうだ。上柳さん聞いてんじゃないですか、今日。何がいい、いやー、でもこれ絶対いいって言う。上様に送る、俺じゃ、今から。ちょっと一回このレコードフキフキしてと。フキフキし。いや、これ絶対喜んでくれるって。100% 喜んでくれるわ。あえてもう言わずに流しちゃうっていうのもやってみよう。じゃ、ちょっと。いや、これ、レコードで聴けるの超嬉しいな。ウエちゃん聴いてたらちょっと来てください。遊びに。ウエちゃんって言っちゃったよ。ウエちゃんじゃない。ウエさん、ウエ様。これやばい。これレコード聴けんの超嬉しい。とか、ミスりたくねえ、ここ。それでは聴いてください。尾崎豊で、シェリー。ここでなんとですね、急遽今あの、上様が、隣のスタジオから今駆けつけてくださいまして、ご自身はありがとうございます。すいません、上柳正彦と言いまして、この、ナウナヤングの方がお聞きのこの番組に、私のようなものが入るのは、いやいやいや、いかがなものかと思うんですけど、やっぱ尾崎豊さんの曲が流れてくると、はい、向こう隣のスタジオで作業しててもこう、はい、あーっ
ってこうなってしまうんですね。本当ですか、ね、いやすごい嬉しい。それでですね、今上柳さんが尾崎豊特集をして雑誌を今持ってきてくださって、はい、ペンという、ね、はい、あの雑誌今ちょうど出てるんですけども、これが尾崎豊特集をやっていまして、でたまたま僕この編集をされた方にね、あのインタビューする機会もあって、でなんでそうなったかっていうと、僕尾崎豊さんのデビューのライブ見てるんですよ。新宿ルイード。マジっすか。そうなんです。でそれは理由があって、当時僕オールナイトニッポンの2部ですから、この時間ですよ、はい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 、これやってたんですよ。入社2年目か3年目ぐらい、はい、まだペーペーですよ、はい、で CBS ソニーレコードのプロモーターの方がね、宣伝の方が、まああの出たばっかりの新人のアルバムなんだけど、上ちゃんよかったら聴いてみるっていう感じで持ってきていただいたんですよ。っていうのはあのそれぐらい誰にも知られてなかったわけですよ、そんな時代に。でちっちゃいこのレコード室っていうのがあって、そこで、まあ、ほんとターンテーブルに針乗っけて聴いて、わすごい人出てきたなと、10代ですかと、初めてのアルバムですかみたいになって、あそんなにって言ってくれるんだったら今度新宿ルイードでライブ会うから来てって言って行ったんですよ。でもねもうそこはね割と業界の人はいっぱい来てたんですけど、でそれが青山学院の高等部の卒業式の日で、尾、はい、崎さんはもう中退してるわけですよ。わざとその日にやったんですけど、で出てきてもう天井の低いとこなんですけど、はい、もう一曲歌うたんびにマイクスタンドを蹴り倒すんでバーン。でローディーの方がね、あのスタッフの方それまた立てるんですけど、また一曲歌うとバーンって蹴り倒すんで、なんか偉いものを見てしまったなっていう。でもうそっからあとはもうあっという間に伝説になっていて、はい、あの日比谷の野外音楽堂でアトミックカフェという渡辺美里さんなんかがもう主役として出ているところに、まあ尾崎豊さんも新人として出て、でこの照明のイントラのところから6メートル飛び降りて骨折と、でもう伝説になっちゃうんですよ。いやかっこよすぎるっす、ね、でもその後にいろいろ、まあ彼はすごくあの10代の全てを背負って歌を作っていったので、その後いろいろこうまああトラブルに見舞われていくわけですよね。で出られない時期もあって、そしてまたあの太陽の破片っていう曲アルバムで出てきた時に僕はインタビューをさせていただいたんですけども、あじゃあ実際お会いしたことも、まああるんですよ。だからあのハウンドドッグっていうね、はい、大友康平さんのバンドと同じ事務所だったので、ハウンドドッグの打ち上げをレッドシューズという六本木の店に行くと必ず尾崎豊さんはドルバルによっていたんですよ。だから会ってはいるんだけど、ま、向こうまた覚えてなかった。久しぶりにこうお会いして、まあそういう事件があって復活してということで、でもあの僕にとってみるとすごくこう気のいいあんちゃんっていう感じだったんですよ。そうなんです。だからあまりにもいろいろ背負いすぎて10代のっていう風になっちゃったのかなってちょっと思ったりとかね。だからその時に隣のスタジオに南野陽子さんがいらっしゃって、はいはいはい、でその南野陽子さんがいるというのにしたったにサインもらえないですかねって言ったんだけど、収録でやってやっぱり事務所の方っていうのはそういうこうすごい人間的なね、気のいいあんちゃんの部分は全部編集でやっぱ落としてくれっていう風になるんですね。でそうすると出来上がったものはやっぱりそう尾崎豊のイメージっていうものをね、本人の意思なのか事務所の意思なのか分かんないんだけども、そういう風になってたんですよ。だからそういうの乗り越えて今生きてらっしゃったら50代だからね、もしかしたら太っちゃってるかもしれないし、はいはい、分かんないんだけども、なんかあの人間的なとこも尾崎豊としては出して生きていったとしたら、どういう歌作っただろうなっていう風なことは思いますね。いや気になりますね。もし今生きてったらどんな感じなんだろうな、うんうんね、というのをやっぱり彼の音楽聴いてると思っちゃって、喋りすぎですよね。いやいやいや、とんでもない。今ね、うん、すごい貴重なお話が聞けて、やっぱ尾崎豊ファンとしては今すごくあの最高な時間を、やっぱり20代のね、21歳のね、健太郎さんにも刺さるんだなと思って。いやちょっとからかいの対象になるじゃないですか。まあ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 、まあ、バイク盗んじゃダメだよとか、ね、ガラス割っちゃダメじゃないのとかなるじゃないですか、はい、確かに。だけどやっぱりまっすぐにね、こうやって受け止めていらっしゃる方がいるんだなと思うとね、うん、長く生きててほしかったなっていうふうに思いますね。好き。うん。すいません。上柳さん、ありがとうございます。さよなら。すいません。上柳さん、9時半からそこらけやってます。ぜひぜひ皆さん、この後もお聞きください。ナウナヤングの皆さんの前に。ありがとうございます。すいません。伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロ。お送りしています。伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロ。いやー、ちょっとね、急遽、上柳さん来ていただいて、すごく素敵なお話で雑誌もいただいたんですけれども、まあ、ちょっと時間がね、ないんですけれども、もう一曲だけちょっと、
尾崎豊流したいなと思いますので、またこの中で僕が好きな曲を一曲流したいなと思います。さあこれだな、もう今日は失敗しないんだああいやすげえいい話聞けてな、もっとすごい聞きたかったな、お酒とか飲みながらさあ行きましょうか。それでは聞いてください、尾崎豊でダンスホール。音質で聞こうかという時代に今こうしてあえてノイズの入ったレコードで流してるんですけれども、僕はねこのまたノイズが特に尾崎豊さんの曲とかだとまた味を出してくれるんじゃないのかなというふうに僕思うんですけど、そうだから当時ね昔のこのラジオ DJ の皆さんもたくさんかけてたんじゃないかな、結構ボロボロですので、こんなレコード流して幸せです僕は、そんな感じ。メールアドレスはケンタロウアットマークオールナイトニッポンドットコム、伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロ、お送りしています伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロ。ちょっと尾崎豊流したことでちょっとリアクションいただいております。ラジオネームお姉ちゃん、尾崎豊リアル世代です。昔生でライブに行きました。尾崎がプファーって吹くポカリがかかったことがちょっとした自慢です。懐かしいな。レコードももちろんあります。まだまだかけてください。いやーいいな、俺もポカリかかりたいいやでもいいな、生でねライブにね、さっき上柳さんも行ったことあるっておっしゃってましたけれども、僕も行けたから、行きたか、もうあと何十年か早く生まれてたらな、いいな、行きたかったな。ちょっとでもね僕も大好きなので、まだまだかけれたらかけたいと思いますけれども。さあもう一つ、ラジオネームあしらば大銀さん、今日は尾崎豊特集ということでメールを書きます。私は今中学3年生ですが尾崎豊が大好きです。母が尾崎豊さんの大ファンということもあり、小さい頃から本当によく聞いています。カラオケではシェリーを歌って長いと怒られることがよくあります。ちょっとマイナーかもしれませんが、クッキーという曲が大好きです。あのフレーズが耳に残って口ずさんでしまいます。また聞きたいな。わかる、僕もねシェリーすごい歌うんですよ、カラオケで絶対で、長いじゃないですかあれ、結構何回かこう終わるのかな、終わあーまだかみたいな感じすごくあるじゃないですか。そうだから僕もねシェリーよく歌うし、いやなんかいいですね、お母さんがまたファンっていうのがまたいいですね。結構イケイケのお母さんなのかな、ファンキーママかな、かっこいい、いいですね。14歳の、あでも中学3年生で尾崎いいですね、大好きそういう子、もう引き続き尾崎ファンでいてほしいなと思いますけれども、まさにそうですよね、15の夜ですよね、今14歳ですけれども、ダメだよ窓ガラス割って回っちゃう盗んだバイク出しちゃダメだからねさあここで僕伊藤健太郎からお知らせを、ちょっと言いたいなと思います。写真集 G 健太郎が発売中です。そして H&M ゴールデンパスアンバサダーに就任しました、黒柳徹子さん、リリー・フランキーさん、清野奈々さんと、そして僕ですね一緒に登場してますので、ぜひぜひチェックしてみてください。そして日本テレビ ZIP にて伊藤健太郎の ZIP シネマという新作映画紹介コーナーがスタートしました。毎週金曜日朝7時半頃、流れると思いますので皆さんぜひチェックしてみてください。そして僕伊藤健太郎が座長として主人公メルヒオール役で出演している舞台春の目覚めがカート神奈川芸術劇場にて上演中です。5月には東広島兵庫にもお邪魔します。そして4月29日月曜18時5分よりモフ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 平成最後スペシャルに僕愛犬レオと出演します。本邦初公開のレオの姿ぜひチェックしてみてください。そして5月6日21時よりライフ出演させていただきます。3度目の出演になるんですけれども、今回水戸黄門コントご隠居私がスケさんです。でスケさん役をやります。賀来さんは中川大志さん、黄門様は内村照之さんです。ぜひチェックしてみてください。そして毎月一回月一で放送している僕伊藤健太郎と声優の内田真彩さんが MC を務めるムービーファボ、次回の放送は5月30日木曜深夜放送予定です。そして6月21日金曜日公開のアニメーション映画君と波に乗れたらに川村わさび役で出演します。そして秋公開の映画悪の花に主人公春日隆夫役として出演します。ぜひ、皆さんお楽しみに待って
もらえたらなと思います。さあ続きましては、こちらのコーナーからいきたいと思います。泣いちゃうぞ。さあそうなんです、来ましたね、ここだ。僕がいじられるのは、僕からはよくいじられるんですけど、まず以前の放送でこの曲キングヌーさんの白日という曲を僕は白目と言ってしまいまして、めちゃくちゃ突っ込まれ、そして泣きそうになるほどこう落ち込んだ時にポロッと僕が詰めて泣いちゃうぞって言った言葉がこのコーナーになりました。さあ早速メールいただいております。ちょっとやめてください、さいさいさいちょ言いかけてません、ちょいちょい白目と白日をさ、こうならもうわだってみんな言ってたじゃん、みんなも分かんなくなるって言ってたじゃん、言ってないか、違う言ってない、泣いちゃうぞ、泣いちゃうぞ、違う、いい時間ですから、そりゃそんなこともありますぞと、ないかないな、すいませんでした本当に。じゃあ2回目だから、わざとだよ。さあちょっとメールいただいておりますので読みたいと思います。ラジオネームゆうこさん、東京に住むいつも愛想のない息子21歳の携帯のパスワードが私過去母の誕生日と判明した。泣いちゃうぞ。いやこれは嬉しい、お母さんこれはいいですね僕だから僕と同い年の子ってことですよね、お母さんの誕生日にパスワードしてる、なかなかいないですよそんな息子さんは。これは泣いちゃうぞですね、お母さんからしてみたら。さあ続きましてラジオネーム鉄腕18歳の方ですね、ついに始まりました大学進学に伴い山形から上京し大都会での生活、そして一人暮らし、初めて作った味噌汁はしょっぱすぎて思わず吐き出しました。泣いちゃうぞ。いやーこれはまたいいですね、初めて作った味噌汁はしょっぱすぎたと。そっか18歳、まあ、僕はまあ、料理ちょっと好きなのでよく味噌汁とかね作ったりもするんですけど、まあ、難しいですよね意外とこういう基本の量ものって、味噌汁とかもそうですけど煮物とかもさ意外と難しい。でもこうやってこういう経験をしてどんどんね成長していくんだろうなとは思うんですけれども、大変だと思いますけれども、皆18歳ねちょうど今の時期だと特にそういう方も多いんじゃないかなと思いますけれども、料理絶対料理男子いいと思うので頑張ってください。さあ続きましてラジオネーム藤田さん、中学生の頃バスケ部だったのですが試合で他校に行った時の話です。アップも終わってビブスに着替えようと試合が始まる直前にバッグの中を見たらビブスがないことに気づいて、その日は試合に出させてもらえませんでした。泣いちゃうぞ。いやーこれきついな。僕もバスケ部だったのにすごいこの気持ちわかります。僕ね中3の時に同じような経験あって、ユニフォームの上のね部分忘れて、うわやっべどうしようと思って出れないと思って後輩の借りました。そこでまあでもね僕らの代の試合だったんで、その後輩ちゃんはまあ、もともとこう、出れない、なんで、そう、ちょっとベンチの、子だったんで、ごめん、ほんとごめんけど、貸してっつって借りて、取り上げました。すいません。ね、ほんと、ごめん。どうしよう。後輩ちゃん。ごめんね、でもね、それでね、いい試合できたんで。そう、でもね、すごいわかります、この、試合出れないのね、きついっすよね。さあラスト続きまして、ラジオネームポテチ食べたいあとモテたい19歳、大学の学食で一人でお昼ご飯を食べていたら隣のテーブルから新入生らしき女子の、ぼっち飯って本当にあるんだという声が聞こえてきました。泣いちゃうぞ。これは言わないであげてほしいな。別にさぼっち飯っていいじゃん一人でご飯食べたってなんでよ、ダメ？一人でご飯食べる良さだって僕はあると思いますよ。こうなんかいろいろ考えながらご飯食べれるしさ、たまたまその時一人でね食べてたたまたま見られてぼっち飯って本当にあるんだって言うなら聞こえないところで言ってほしいなっていうのはね思いますけれども、そんなこと言われても気にせず食べてください。一人でもみんなでもいいと思います。
さあ、ここでですね、僕が大変お世話になっておりますキングヌーさんの曲を1曲流したいと思います。さあ聴いていただいておりますキングヌーさんでビニール、この曲もかっこいいですね。僕多分ね、あれオール初めてやらせてもらったの何でしたっけ、オールナイトニッポンゼル R か R の時かな、流させてもらったの多分その時にね、かもう前の時の初期の方に流したと思うんですけど、そこですごい好きで、かっこいいですよねこの感じ。そうなんですよ、こんな感じでやってるんですけど、まあこのあテーマメールですか、次またいただいてるということで、いつ読みたいと思います。学食の、あさっき、あそうか、僕ポロって言ったやつですね。ラジオネーム学問のすずめ。僕の定番の学食メニューはカツカレーです。僕は食堂のおばちゃんと仲良くなったので、カレーのルーを他の人にバレないように多くかけてもらっていました。わかる、同じことやってた。このね、カレーのルーとか、あとそばの麺ちょっと増やしてもらったり、ちょっと濃いめにしてもらったり、揚げ玉ちょっと多く入れてもらったり、大事ですよね。ちょっと学生生活始まる方々、まず友達作るより先に食堂のおばちゃんと仲良くなることを目標に頑張った方がいいと思います。そう、もしかしたらね、そう、全員増やしてもらってたのかもしれないですよね。そう。だからね、やっぱ優しいんですよね、食堂のおばちゃんって。どこの学校も一緒なんだな。さあ、続きまして、ラジオネーム、角煮麺。18歳、大阪府より。僕の学校の学食の定番メニューは B 定食です。B 定食は毎日メニューが変わるのですが、一番美味しかったのは、唐揚げ定食とチキン南蛮丼。麻婆丼です。値段は300円と激安でめちゃくちゃ人気でした。え？すごくない？これ。マジ？唐揚げ定食300円？マジかよ。チキン南蛮丼？麻婆丼？そんななかったぜ、俺。チキン南蛮丼ってなんかすごい気持ちいいですね。すごい。チキン南蛮丼？すっげえ気持ちいい。日本放送をキーステーションに全国ネット。チキン南蛮丼。ケンタロウのオールナイトニッポンゼロ。メールアドレスはケンタロウアットマークオールナイトニッポンドットコム。伊藤ケンタロウのオールナイトニッポンゼロ。さあ今夜のオールナイトニッポンゼロは俳優の伊藤ケンタロウがお送りしていますが、続いてはこちら。音のしおり。嬉しかった時、悲しかった時、未来に向かって頑張りたい時、人生の大事な瞬間も些細な日常の中も音楽はいつでもそばにあって、耳にすればしおりのようにその思い出を蘇らせてくれます。このコーナーではですね、皆さんの何気ない瞬間や大切な瞬間に僕ケンタロウが曲を選んで、その思い出の音のしおりにしていただければなと思います。さあ今週はこちらのお便り。大分県20歳、ラジオネーム、ゴイス。これは、友達との沖縄旅行帰り、飛行機の中で起こった出来事の話です。自分たちはできるだけ長い時間沖縄を満喫したかったので、帰りの飛行機は夜の便を予約していました。私は旅の疲れもあってか、離陸後すぐに眠ってしまいました。1時間後、目を覚まし、ふと窓に目をやると、ポツンと大きな満月が浮かんでいました。ちょうどこの日が満月だったんです。今でも目をつぶると雲という大海原にひっそりと浮かぶ月の光景が浮かび上がります。地上にいると絶対に見れない景色なので、その光景はまさに幻想的という言葉がふさわしかったです。一生この光景を忘れることはないと思いますと。なんかいいですねこのお話。友達と旅行沖縄に行って、で、その帰り道、飛行機の中から見た景色が頭から離れないというか、目をつぶると未だに思い出すという。なんかこのワードチョイスがいいですね。雲という大海原にひっそりと浮かぶ月っていう。でもね、なんかそういう友達と一緒にどっか行った時の見た景色とか、そういう時に聞いてた、なんていうんですかね、曲とか音楽もそうですし、その友達と、本当に一緒に行ってた時の友達と話したりすると、ね、飛行機の時に食べたものとかすごい鮮明にいろいろ思い出すと思うんですよね。これが今、今二十歳ですけれども、これが例えばじゃあ20年、40歳になった時とか思い出しても絶対思い出すと思うし、僕ちょうどだから舞台
の、舞台に幼稚園の時の先生が来てくれてて、でその幼稚園の先生といろいろ喋ってるだけで、幼稚園の頃の記憶っていうのがすごく蘇ってきて、多分それと同じことだと思うんですよ。そう、だから幼稚園で蘇ってくるんで、二十歳の、ね、二十歳前後の時に思ってた、感じたこととかって多分、曲とかそういう人たちと喋ると、絶対いつか思い出してくれるんじゃないかなとも思いますし、で、今から僕がね、選んだ曲が何年後か思い出すきっかけの曲にもなってもらえたらなっていうのも思ってちょっといろいろ選んだんですけど、そう、僕、ちょうどこれ、だから、高校時代いろいろね、曲聴いてましたけど、なんか友達と一緒に、なんかどっか行った時に、携帯とかからスピーカーで、曲流したりとかするのすごい好きで、よく流してたんですけど、なんかちょっとみんなで遠出した時に流してたりとか、移動の時に聴いてたりとか、してた曲で、本当に、ただそれだけなんですけど、ただそれだけで、こんなにもいろいろ思い出せるんだっていうことがあって、それぐらい曲ってパワーあるんだろうなと思うので、なんかこのゴイスーさんにも、まあね、この曲が、将来、この時の沖縄旅行の思い出を思い返してもらえるきっかけになってもらえたらいいなと思い、この曲を選びました。それでは聴いてください。尾崎豊で、路上のルール。深夜3時からお送りしてきた伊藤健太郎のオールナイトニッポンゼロ、4回目の放送もいよいよお別れの時間となってしまいました。この時間まで聞いてくださった方々ありがとうございましたね。ツイッターで何ですか消あ消えちゃった。すごい、なんか今ツイッターで反応が、あれですかね、ショービズカウントダウン一期生、今夜ホットロードが放送された理由を分かっている人ってほとんどいないような気がする。映画、ハッシュタグ映画天国。そして今夜尾崎豊特集を組んだ伊藤健太郎くんは当然知っての上でな気がする。最初から聞けてないので、ね、ちょうどタイムフリーで。尾崎豊さんの命日は4月25日、今日22日ですね。23日になりましたか。そうですよ。そうだ。そうじゃん。そうですよ。あさって、ね、あれ、尾崎豊さん、命日ですけど、いや、よかった。当たり前じゃないですか。分かってる。決まってるじゃないですか。絶対分かってるじゃん。絶対分かってるのやつでしょ、これ。分かってましたよ、僕は。あえて言わなかったですけど。言わない方がいいのかなと思って、あえてあれ、言わなかった。もういろいろ考えるじゃないですか。分かってませんでした。本当は。いや、でも、運命じゃないですか、これ、逆に言うと。ね。そう、レコードも、別に、だって、本当にたまたまですよ。今日全然違うやつ行こうと思ってたんですから。たまたま尾崎豊特集になって、そして、たまたま上柳さんがこの尾崎豊ペンのね、尾崎豊さんの、特集の雑誌を持ってきてくれて、これ、年次が近いから、やっぱ、ペンもそういうことか。年次が近いから特集してたのか。でもそれを持ってきてくれてるという今日。僕が尾崎豊特集をしているのは知らずに。ですよね。だこれだ。やっぱ、分かってんな。尾崎さん。これから、見てくれてんだろうな。やっぱ、だってミスんなかったもん、今日。レコード。尾崎豊が僕を操作してるんですよ。そう、こう書けんだぞ、源太郎、つって。言ってくれ、聞こえましたもん、なんか。多分。もう、後ろから支えてくれ、つって。頭おかしくなってきちゃった、こんな時間までやってたら。もうすげえ喋ったな今日、なんかめちゃくちゃちょっと熱くなっちゃいましたね。やっぱ好きなもののお話になったら。でも楽しかったな。なんかこういう特集、好きなものの特集ってすごくいいですね。なんかバンバンバンバランDuck walked up to a lemonade stand and he said to the man right in the stand, Hey, bum bum bum, got any grapes? The man said, No, we just sell lemonade, but it's cold and it's fresh and it's all homemade. Can I get a glass? The duck said, I'll pass. Then he waddled away, waddle waddle, till the very next day. Bum bum bum.Bam baram bam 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 baram. When the duck walked up to the lemonade stand and he said to the man right on the stand, Hey bam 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 bam, got any grapes? The man said,
No, like I said yesterday.